はいどうもこんにちは、りょうです。今回はスケボー初心者のためのオーリーハウトゥー解説をやっていきたいと思います。で、今この動画を見てるということはまさにオーリーの練習をやってる最中なんじゃないかなと思います。この後すぐにですね、止まってる状態でのオーリー、それから進みながらのオーリー、それぞれ通常スピード、スロー再生、スーパースロー再生でお届けするので、ぜひ動画を見ながらイメージしながら今その場で練習してみてください。イメージしながら練習するだけでもかなり効果的な練習になるかと思います。で、動画の後半ではナレーションを入れながらオーリーのタイミング、弾き方、釣り足などオーリー徹底的に解説していきますので、お時間がある方は最後まで、必ず見てください。あとはチャンネル登録といいねボタンの方もよろしくお願いします。で、僕は2004年からプロスケーターとして今も活動してるんですけれども、僕の場合はスケートボードにセンスがあったりとか運動神経があるというわけではないので、まあ、一般的な運動神経の人がしっかりオーリーを練習してくれれば僕ぐらいの形にはなっていくと思うので、オーリーはもう必ず練習してください。で、今オーリーの練習、結構苦しいと思います。1ヶ月、2ヶ月、3ヶ月やってもなかなか飛べなかったり、高さが出なかったり、綺麗にならないというスケーターたくさんいます。でも、もう少し頑張ってみてください。オーリーがある日突然できるようになります。そしたらもうスケボーめちゃくちゃ面白くなって、スケボーやめることできなくなりますんで、必ずオーリーマスターしましょう。じゃあ早速動画の方行ってみましょう。はい、動画の方いかがでしたでしょうか。この後はナレーションを入れながら、途中で一時停止なんかも挟みながら、徹底的にオーリーのタイミング、弾き方、すり足など解説していきますんで、この後も動画の方引き続きご視聴よろしくお願いします。じゃあ早速後半の動画行ってみましょう。Thank you.
はい、ということでスケボー初心者のためのオーリーハウトゥー解説をやってきました。いかがでしたでしょうか。こんな感じで僕のチャンネルではスケボーに関する情報やハウトゥーノウハウや有益な情報などを発信していきますので、まだチャンネル登録がお済みでないそこのあなた、ぜひチャンネル登録お願いします。それから動画参考になったよという方は必ずいいねボタンもお願いします。あとは僕はインスタグラムやツイッター、ブログなどもやってますんで、そちらでもスケートボードに関する情報をバンバン発信してます。フォローが窓だよという方はぜひフォローの方よろしくお願いします。ということで、以上でオーリーハウトゥー解説を終わりたいと思います。皆さん、オーリーなかなか飛べないと思うんですけど、もう少しだけ挫折しないで頑張ってみてください。必ず、オーリーある日突然できるようになりますから、そしてめちゃくちゃスケボーオーリーが楽しくなりますんで、必ず諦めないで練習してください。じゃあまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。